はい、今回はですね、2025年高校受験対策シリーズで、計算問題とね、小問集合を主に解説していくシリーズ動画になります。で、数学でね、あんまり点数取れないよとか、ちょっとは点数稼がなきゃいけないよっていう人は、やっぱりね、この計算問題とか小問集合のところで点数を取っていかなければならないっていうね、ところがあるので、数学の苦手な人向けに今回は作ってます。高得点狙ってる人はですね、この後また関数シリーズとか平面図形とか証明問題シリーズっていうのを作っていくつもりなので、そちらの方を見てもらえればいいかなと。で、今回はね、どこの都道府県やっていくかっていうと、埼玉県ですね。埼玉県の大問の1、これもね、65点分あるっていう小問集合計算問題でね、全部でそんなにあるんだよっていう、すごいですよね。見ていきましょう。最初は普通の 5x-3x ですよね。なので、2x とすぐに答えが出ますよね。ここら辺はそんなに、かからないかなと思いますね。次も 2×-4 で -8 で -1 だから、 -9 ってすぐに答え出ますよね。ここら辺はいいかなと思いますね。次はね、ちょっとね、式で計算を立てていきましょうかね。で、 12y とで 4x で割るよって言ってるから、これとこれでね、1の3で x1 個減らしてあげて 18xy2 乗と、ちゃんと式させてやったらすぐ終わるよと。6×12 やってから4で割るとかっていうのはあんまりしない方がいいかなとは思いますね。で、次ですね、x=-4 ですよね。この辺暗算でいけますよね。で、5番からですね、ルートの計算、ルート12っていうのは、2ルート3に変換ができますよと。で、2と1だから答えは3ルート3と。こんな感じですね。次、因数分解ですね。かけてマイナス72、足し引きしてマイナス1ということは、x-9 と x+8 っていうふうに因数分解できるかなと。この辺はね、本当基礎問題なので、数学、取ってほしいなっていうところですね。次、連立ですね。これも中2でやってる範囲になりますよね。これは y=2 に直してもらって、で、代入法でですね、やってもらっちゃった方が楽かなとは思います。で、6x-10=-8 と。で、22x-22 で x=1 と。で、x が1なので y が-4 と。ここにね、そのまま代入してあげればいいだけなので、すぐに出ますよねと。加減を使ってもらっても構わないですけど、あまりお勧めしないですね。次は解の公式使って解けっていう二次方程式の問題ですよね。解の公式 x=2a なんで4ですよね。-b なんで -7、±7の2乗で49、-4ac だから -8 になって、で、答えは x=4分の-7±√41というふうになりますかね。ここまでは順当ですね。9番の方行ってみましょう。y が x の1次関数で、そのグラフが傾きが2で、点 -3、-2 を通るとき、1次関数の式を求めろと。傾きが2って言ってるので、y=2x まで確定ですよね。で、x に -3を入れたら -2 だって言ってるから、+4ですよね。こんな形で、9番はすぐに答えが出るかなと。a がね、決まっちゃってるんで、あとは x と y 代入して b を求めてあげるだけなので、そんなに難しくはないかなという感じですね。次が図形の問題ですね。ここら辺まだ演習学やってない学校も多いかなと思いますが、やっていきましょう。右の図のように、演習の長さを10等分する点 A から J がありますと。 AEH と BEH を作り、辺 AE と
BH の交点を K とするとき、AKH の大きさ X を求めなさいと。これまあ、あれですよね、円周角なんで、中心角2分の1なんで、これ10等分してるってことは、これまあ、これ1個が36度になるってことですよね。ってことは、まず、この EAH っていうのは、36×3 割る2っていう計算をすればいいので、これ54っていうふうに出ますよね。で、ここが54と出るので、で、次ここですね。ここは36割る2だから18なので、180から54と18を足したものを引けと。そうすると180引くこれが72だから答えは108度というふうになりますね。うん。まあ、ちょっとね、この紙また使うので消しゴムでちょっとここは消しちゃいますけど、はい。要するに、ここが54、こっちが18だから、あとは180度から54と18引きゃいいよねっていう、そういう計算ですよね。うん。で、お次行きましょう。ここら辺になってくるとね、平面図形がよく分かってないと点数取るのが難しいかなと思いますね。うん。まあ、ちょっと見てきましょうか。右の図のような平行線形 ABCD があり、辺 AD と CD の中点なんですね。これがね、両方とも中点。ってことは、こことこ、こことこ、同じ長さだよと。うん。を EF とします。この時三角形 EBF、この真ん中の三角形ですね、の面積は DEF の面積の何倍になるか求めなさいと言ってるんですね。で、ABCD に対して、まずそれぞれの三角形が何分の1なのかとか何分の何なのかっていうのを出していこうかなと思います。そうするとこれ、まずここのね、DF の三角形の大きさってどうなってんのかっていうと、底辺半分、高さ半分の三角形だから、四角形と違ってね、2分の1しなきゃいけないから、2分の1かける2分の1かける2分の1。全体を1として考えたときに、底辺半分、高さ半分、三角形で半分なんで、8分の1の面積なんですね、この ABCD に対して。DEF っていうのは。で、同じように考えると、底辺の長さ一緒、高さが半分、三角形で2分の1だから、BCF っていうのは、4分の1の大きさになるよねと。高さ半分、三角形で半分だから、2分の1、2分の1。全体を1にとして考えた場合、4分の1だよねと。で、同じことから、ABE も4分の1になるよねと。そうすると、ここの BEF の面積って1から8分の1と4分の1を2つ引いたものだよねと。そうするとこれって8分の5になるよねと引くのが。だから答えは全体としては8分の3の大きさになるんだよ。そうするとこっちが8分の1でこっちが8分の3だから、こっちに対して何倍かって言ったら3倍ですよね。だから答えは3倍というふうに出してもらえれば OK です。で、次はグラフというか表の読み取りですよね。右の表はあるクラスの生徒20人が2学期に借りた本の冊数を度数分布表に表したものです。この表から読み取ることができる内容として正しいものを次の A から A の中から一つ選び、その記号を書きなさいと。中央値は8以上12冊未満である。20人いるんで、10番目と11番目がどこにいるかですよね。そうすると、5のここだから、ここですよね。だから、A は違いますよねと。で、8冊以上12冊未満。ここですね。の相対度数は4であると。うん。まあ、これは、ダメですよね。相対度数なので、小数で合わさなきゃダメなので、で、
最頻値は8である。最頻値はここを足して2で割らなきゃいけないから、ここの人数じゃないので、ですね、12冊以上を16冊未満の階級の、累計相対度数は0.85である。これはまあ正しいので、答えは A になりますね。まあね、紛らわしい表現が多いですが、言ってみましょうね。はい、12。1から6までのサイコロが出る大小2つのサイコロを1回投げて、大きいサイコロの出た目を X、小さいサイコロの出た目を Y とします。この時、10X プラス Y が7の倍数になる確率を求めなさい。ただし、大小2つのサイコロがどの目が出ることも同様に確からしいものとします。と。で、これはですね、サイコロ1から6枚しか出ないから、X が出るのは10、10、あ、10、20、30、40、50、60っていうふうに考えればいいんだと。で、Y が1の位で、1、2、3、4、5、6っていうふうになる。ってことは、目としては、11、12、13、14、15、16と。で、21、22、23、24、25、26。で、31、32、33、34、35、36と。で、41、42、43、45、あ、44まで出てるな。44、45、46。で、51、52、53、54、55、56と。で、61、62、63、64、65、66と。で、この中で7の倍数探せって言ってるから、そうするとこれ6個出てくるので、確率は6分の1だよねと、7の倍数になる確率っていうふうに出してもらえればいいかなと思います。で、13番が終わって、14と15ですね。ここら辺がまあちょっと面倒かなとは思いますが、ちょっと時間押してますが、最後までいっちゃいましょう。これ15が終わったら、あ、まだあるのね。まだもう最後までいっちゃいましょう。大問1ね。はい。見ていくと、右の図のような、 AB が6、BC が4の長方形 ABCD と直線 L があり、辺 DC と L の距離は2センチです。この時、長方形 ABCD を直線 L を軸として1回転させてできる立体の体積を求めなさいと。要するに、円錐2つ出してね、大きい方の円錐から小さい方の円錐出して体積出せよと。そうすると、これ半径が6だから、6の2乗パイで底面積で、高さが6から2の2乗パイかける高さ6の、この計算をしろって言ってるんだよねと。そうすると、6π が共通因数になって、6の2乗引く2の2乗だから、6足す2と6引く2に因数分解してあげて、6π、かける32かね。そうすると、 192π 立方センチメートルっていうふうに答えが出るかなと思いますね。で、次ですね。下の図のように、直線 L 上に一辺が8センチの正三角形、底辺が4センチずつ重なるように書いていきますと。正三角形を X 弧を書いた時、影をつけた重なる部分と重ならない部分の面積比が2対5になりました。この時、X の値を求めなさいと。そうすると、大きい三角形が2個の時、2個じゃないとこのちっちゃい三角形1個できないので、2個、3個、4個の時っていうふうに考えていきます。そうすると、このね、黒い三角形って白い三角形の面積っていうのを考えていくとね、要するにこれ、大きい三角形に対して、この黒い三角形ってこの1個分なんですよね。
そうするとこの外側っていうのはこれ3個分なんですよ。で、一番最初この大きい三角形が2個の時っていうのは、白いところの面積っていうのはここ1個に対して6個分だよねと、うん、同じように3個ある時っていうのは黒い面積のところが2個で、白い面積のところは何個分かっていうと8個分だよねと。いちいち正確に面積を出さずに、この黒い三角形、色付きの影の付きの三角形何個に対して白が何個っていう形、何個分かっていうふうに、考えて出した方が楽だよねと。でそれぞれのこっちを X で、こっちを黒の方の Y、 こっちを白の方の Y っていうふうに考えて、座標で考えていって1次関数の式を考えてあげます。そうすると、まず、黒の方の増え方ってどうかっていうと、X が1増えると Y も1増えるから X ですよね。で、2を入れたら1になるってことはマイナス1。3を入れたら2になるから、こっちの黒い影の方は X マイナス1で増えていくんだよと。うん。で、同じように白い方の面積ってのはどういうふうになるかっていうと、X が1増えると Y が2増えるから傾きが 2X だよねと。で、X が2の時に Y が6になる。X が3の時に Y が8になるから、こういう式で白い方は増えていくんだと、面積が。で、それが2対5になる時って言ってるから、この式を解けばいいんだと。で、そうするとどうなるのかっていうと、5x マイナス5イコール 4x プラス 4、x イコール9だよと。だから、x の値を求めなさい。だから、x イコール9でおしまいというふうになりますね。まあ、1次関数の式に直してあげてるだけですね。うん。で、最後、16番ですかね。16番は、箱ひげ図の読み取り問題ですね。次は先生と S さん T さんの会話ですと。これを読んで下の問いに答えなさい。私たちの中学校では校庭にある桜の開花日を生徒会の役員が毎年記録しています。次の図は1961年から2020年までの記録を3月15日を基準日として、その何日後に、開花したかを、期間1から期間4の15年ごとの期間に分け、箱ひげ図にそれぞれ表したものです。これを見て気づいたことを話し合ってみましょうと。4つの箱ひげ図を見ると、桜の開花日は60年間でだんだん早くなっているようだねと。だけど期間1と期間2の箱ひげ図は、最も早い開花日と最も遅い開花日が同じ位置だよと。それでも開花日は早くなっていると言えるのかなと。期間1と期間2の箱ひげ図を比べると、で問いで、会話中の四角1に当てはまる開花日が早くなっていると考えられる理由を第1四分位数、第3四分位数という2つの語を使って説明しなさいと。これはもう、まあ、第一四分位数比べてみても、第一四分位数が4日。で、第二四分位数も4日。つまり、第一四分位数と、第三四分位数がともに4日早まっているから、期間1、期間2の方が、期間1より期間2の方が、開花日が早くなっていると言えると思うよ、みたいな感じで書いてあればいいかなと思いますね。ちょっとね、長くなったんで、
ちょっと動画はね、間延びしちゃってますけども、今回は以上で終わりにしようと思います。もしよろしかったらチャンネル登録、高評価、コメント等いただけると、次の動画の作成動機になりますので、よろしくお願いします。またね、概要欄の方、下の方にあるんですが、塾にね、ご興味のある方は、ぜひそちらの方からお問い合わせいただければなと思います。ご視聴ありがとうございました。